その咳。本当に花粉症。4月はマイコプラズマ肺炎にも注意。春先のしつこい咳。実は感染症かもしれません。4月はマイコプラズマ肺炎の発生が増える時期。花粉症と間違えて見逃されやすいのが特徴です。長引く乾いた咳や微熱が続き、花粉症だと思っていたら肺炎だったという事例も少なくありません。自己判断せず、咳が長引く場合は早めの受診を。門真市医師会でした。